面盛大な拍手をお願いします。マチアさんアルファ Q1TCB 素晴らしい演奏でした。こちらにもう一度、ね、今一度お越しいただけますでしょうか。いやーまたでもうね、一言で表すならば今回も僕としては OMG Oh my God、 すごい迫力でしたね。熱いですいやアルファキュンさんのもうアン・ウィルソンをもう凌駕するようなあの高音、どこで鍛えたんですかあの高音は。いやーなんかね、いっぱいたくさん人がいてちょっとテンション上がって出ました。テンション上がってた皆さんの力、ガッツポーズのお兄さんもいますか。テンション上がって出ました。はい、もうパワーオブザピープルですねはい、ということでね、今このティチミさんもそしてマチアさん大丈夫ですか今マチアさんもティシ姫さんもですね、3人ともスクリーンを見ながらプレイされていましたが、なんといってもですね、2013年12月発売予定のこのバンドフューズ、はい、バンドフューズを見ながらプレイされたと。要はということはバンドフューズを見ながらプレイしたら誰でも音楽ができるようになるんでしょうか。そこら辺はどうですか。いや、なると思いますよ。なる、うん、なんか今までの、うん、なんだろう、楽器型コントローラーを使ってるんじゃなくて、うん、本物の楽器を使っての演奏になるので、うん、実際にレベルが選べるんですけど、うん、まあ、初心者からあの熟練者まで対応できるレベルの割り振りになってるんで、うん、本当にそれ通りにやっていけばその曲の本当の演奏ができるようになります。本当に。要はじゃあ小学生でなんとかミュージックスクールに行くのはもう嫌だっていう人はバンドフューズをゲットしたらもうそれこそ姫さんのように、はい、このスーパーベーシストになれるかもしれない。いやもう僕より全然もう、あ、僕より全然もう、まあ、その美貌を超える人はいないと思います。私より、私、あ、今僕って言いましたね、今僕って言いました、今スルーしちゃいました。私ですね、美女ですから皆様。はい、そしてこの姫さんの隣の町屋さん、町屋さんのようなですね、またこの400万以上アクセスあるスーパーテクニシャンギタリストから見たバンドフューズ、はい、ギター少年、これからギターを町屋さんのようにプレイしたいという少年たちがバンドフューズをゲットしたら町屋さんのようにプレイできるようになるんでしょうか。あ、僕より全然すごくとっつきやすい、うん、ソフトウェアだと思うんですよ、うん、楽譜が読めない人とかでも、うん、音ゲー感覚で、うん、実際の楽器を弾きながら、あ、楽譜を読めなくても練習できるんですか。できますね。あ、なので、うん、楽譜が読めない方でもプレイできるので、非常にとっつきとしては楽器を始めやすいのかなと思いますね。ということはもうこれから音楽を始めようと思っているギタリスト、ベーシスト、そしてボーカリストにおすすめなのがやっぱりこの、そうですね、2013年12月発売予定のバンドフューズ。バンドフューズ、まあ、ちょっと僕もちょっと後でトライしてみようかなと。何やってるんですかティッシュさん。いやもうバンドフューズ、バンドフューズですか。バンドフューズぜひやってくださいよ、はい、そしてアルファキュンさんもボーカリストでありながらこのバンドフューズの画面を見て先ほど歌ってらっしゃいましたね。もうガン見ですよ。ガン見、ガン見、ガン見、もうガン見しないとちょっと自信ないんで、もうめっちゃ仮面して目が見えないこといいことにガン見してましたしてましたね。ガン見です、ガン見。それぐらいでもバンドフューズにこの吸い込まれていく魅力を感じるということですか。うん、楽しいです。なんか本当すごく、なんだろう、こう皆さんもね、画面こう見てて分かると思うんですけど、うん、音外れたとか、うん、合ってるとか分かるし。そっか、音程がずれたりしたらすぐ分かってしまう、うん、すぐ分かる。私ちょっと外しまくってるんですけど。いやもうライブだから何でもいいんですよ、勢いがあればね。外しまくってるんですけどね、うん、皆さんもそう画面見ながら歌ったらどんどん上手くなっちゃうんじゃないかな。ということはね、3人の今の話を聞いてると、我々一人一人もバンドフューズをゲットすれば、そしてネットに動画を投稿すればスーパーキャリスマティックプレイヤーになれるかもしれないってことですね。バッチリバッチリだと、うん、新しいまた可能性が開けてきました ね、 ね。ということでちょっと今日ね、たくさんの方々がこの東京ゲームショー2013この3人を見にお越しいただいていると思うんですが、この3人を見に来た方、おっとたくさんいます、ありがとうございます。そして向こうの大画面の向こうはもっと今いるということでですね、はい、ということでぜひともですね、
まだまだ聞きたいんですけれども、時間の関係があって最後の1曲目になってしまいますが、最後に一人ずつ140文字以内で一言、全国のファンに、世界のファンにお願いします。アルファキンさんから。はい、頑張ります。はい、アルファキンさんでした。はい、続いてみんなもバンドフューズを買って、それが言いたかった、スーパーベーシスト&女装ベーシストになろう。 Thank you 姫さん。そしてスーパーギタリスト、みんなもバンドフューズを買って能面ギタリストになろう。はい、マジアさん、ありがとうございました。盛大な拍手を改めて3人にお願いします。じゃあスタンバイの方お願いします。はい、というゴールですね。最後の1曲となりますが、皆さん楽しみですね。この 3人が初めて一緒に音を合わせ、そして今日最後の曲となるのも世界的なビッグナンバー、1996年グラミー賞を受賞したあのカナダ人ロックシンガーアラニス・モリセットのナンバー。しかも彼女はですね、この曲でグラミー賞で最優秀ロックソング賞も受賞されております。さあ、今スタンバイの方はできましたでしょうか。こちら XBOX ライブステーションから生放送でお届けしております。それでは聴いていただきましょう。アルネス・モリセッツ、 You oughta know。 I want you to know I'm happy for you。 I wish nothing butThe best for you both. I know the vision to me, the secret to me, but the door you will end that alone. I see what's coming, please be. I want to help you, baby. I think my dad and lady is a little mother. Cut out all that you get when it was in the rest of the world, then I'll see what you'll be all by the way.No, and every time you spark a name, then I see how to tell you me to work the way to die. Till you die, but you feel alive, and I hear you to remind you on the mist you left when you on the way. It's not fair to deny me on the cross I feel, but you give to me.I'm not creeped as well. I threw you shit apart. Did you forget about me, Mr. Dubai City? I had you in the wind, I made a order. It's fast by in the traffic. How could we write a mistake? I'm that you think you want me when you first learn. Cut out of the gate out of weWas the M and I'll make it enough for you to be all the wise. No, and every time you spark a name, that I see for the world, but you fall, they walk and die. Till you die, but you fall a lie. And I hear to remind me on the miss you left when you on the way. It's not fair to deny meSuppose your eyes, I don't know it, and never
every time I scratch your knees on a wonder trip, I hope you feel me. What kind of feeling when I hear to deny you and I miss you?素晴らしいプレーでした、アルファキューン、そして天守姫、そして町屋さんでした。今一度盛大な拍手をお願いします。 Thank you very much。 いやー、ありがとうございました。 Thank you。 さあ、東京ゲームショー2013幕張メッセが一気に揺れましたね。いかがだったでしょうか皆さん。このね、バンドフューズ2013年12月発売予定ということで、楽譜が読めなくてもギターをプレイできるようになれる、そして楽譜が読めなくても歌えるようになるということをですね、今この3人が、証明してくれたんじゃないかな、そんな風に思います。